東京競馬9レースゆりかもめ賞3歳1勝クラス芝コース2400m 出走馬10頭です。スタンド前での枠入り、今9番のポッドボレット収まります。奇数番の馬収まって、続いて6番ウィンマイルート、偶数番4番のスリーエクスプレス、最後は外10番レバンジル。レバンジルが収まります。スタートしました。8番トゥーさんが後ろからです。まず1コーナーへ向かって、5番マイネルニコラス行きかけますが、9番ポッドボレット、ポッドボレット、外からはトゥーさんも上がっていきました。今4番手はレバンジルです。あとは2番のレッドランメルと追走してウィンマイルート、後ろは1番のセレブレイトガイズがいて3エクスプレス、外には7番グランシエロ、最後方は3番のキャルレイで各馬第1コーナーをカーブしていきます。先頭は9番のポッドボレットです。 1,2 コーナー中間を通過、リードが2馬身、2番手は8番トゥーさんで2コーナーをカーブしていきます。ばらけました縦長です。あとは3馬身差、3番手が5番のマイネルニコラス向こう上面へ、あとは1馬身差4番手に10番レバンジルです。その後には中段2番のレッドランメルと追走ウィンマイルート、そして1番のセレブレイトガイズが行って、あとはグランシエロ、キャルレイ、最後方4番スリーエクスプレス。前半 1000m を通過しました。1分2秒ぐらいでしょうか。向こう上面から3コーナーへ向かいます。逃げる9番ポッドボレット、リードが2馬身、そして2番手8番トゥーさん変わりません。残り 1200m を通過、あとは2馬身差5番のマイネルニコラス3番手、外に10番レバンジル4番手、その後は2馬身差中段に内2番レッドランメルト、これから3コーナー外から上がっていきます。6番ウィンマイルート、第3コーナーをカーブ、そして2馬身差差を詰める7番のグランシエロ、3、4コーナー中間へ、後ろから3投目1番のセレブレイトガイズがいて、あとは4番の3エクスプレス、わずかに最後方内3番キャルレイ、10頭が3、4コーナー中間を通過、4コーナーへ向かいます。9番のポッドボレット、そして差を詰めていった8番トゥーさん2頭並んで残り600を通過、第4コーナーをカーブ、直線コースに向かいます。外に3番手10番レバンジルの体勢、直線コースに向いて、さあ前2頭9番ポッドボレット、8番トゥーさん、残り 400m を通過しました。内をついているのは5番のマイネルニコラスです。そして外から10番のレバンジル、レバンジルが今2番手前を捉えられるか、そして外から7番のグランシロ追い込んでくる、200を通過した、逃げ粘る9番ポッドボレット、そして10番レバンジル、外からは7番のグランシエロですが、10番のレバンジル、レバンジルがわずかに出たか、レバンジルゴリン、2番手ポッドボレット、そして7番グランシエロ3番手わずかにかわしました。外10番レバンジル、逃げたうち9番ポッドボレットを捉えています。7番のグランシエロ追い込んで3番手、勝ち時計2分27秒3、上がり4ハロン46秒3、3ハロン34秒3です。10番レバンジル人気に応えました。ミルコデムーロ騎手です。最後は頭ほど出ています。レバンジル2番手が内、9番ポッドボレット、3番手7番のグランシエロです。10番のレバンジル、ドゥラメンテサンク、鞍上ミルコデムーロ騎手は連勝です。芝コース2400m、芝コース量の発表です。勝ち時計2分27秒3、1着10番レバンジル、2着9番ポッドボレット、3着7番グランシエロ。東京9レースゆりかもめ賞、勝ちましたのは10番のドゥラメンテサンク、レバンジル、鞍上がミルコデムーロ騎手、最後は逃げておりましたルメール騎手のポッドボレットを捉えました。ポッドボレットが2着、3着は7番のグランシエロ、人気通りです。1番人気、2番人気、3番人気です。単勝10番 2.1 倍、枠連88 4.1 倍、
馬連9番10番 3.8 倍、馬単10番9番 6.4 倍、3連複7番9番10番 5.3 倍、3連単10番9番7番 19.8 倍です。確定までお待ちください。